こ邪魔？いや全然大丈夫？タモ大丈夫？タモなんか出さんでもいいよおかしいでしょそれ、さすがにタモ出さんでいいってのはおかしいところよ。久しぶりに太い糸を今ガイド通したもんだからさ、めちゃくちゃ通しやすいわ。今年初傘やな。あ、そう初傘ポキってやればさ、短いやつがあったんやけどさ。途中で当たって途中で食われて途中でオキアミが止まっちゃうダメだこれ。餌取り？餌取りだろうね。あの小味だから、ボケはつついても取りきらんかもしれんけどね。小さすぎるわ多分、あの魚は。オキアミまで食ってくるかもしれんし、慣れとる餌だからっていうのもあるしさ。ほっといたらドボンってみんなが入ってきますから。なんだこれ、なんか変な感じだ。おるんやって親が。僕の同級生でさ、一人昔からおかしなのがおってさ、穴釣りが最近好きらしいのよ。テトラとか行って。でも魚触れんもんだからって言ってさ、木曽川のテトラで穴釣りしてるって言っとってた。ここだったらカサゴ釣れんだろって言っとった。でも満打釣れんねであれ。いやだから、いや穴釣りってカサゴとかああいう根魚釣れると、おおそれって確か魚触れんよねって、おお触れんだって、触れんからさ海でやれんだろって言われてきた。悟り開き切るとそうなる。海で釣るとなるほど、魚が釣れちゃうからって木曽川のテトラで穴釣りやっとるって言っててさ、木曽川のテトラで穴釣りやっとる人おったら声かけたって本当に何してるんですかって言ってさ、それは素晴らしいなかなかおらんの本当にそんなことしてるの。これ餌残ってきたんじゃないこれ。とりあえず4つ団子入れて。キリ君って単4の電池持ってないの？単 4？ そんなもん持ってるわけ持ってるね。わけはないな。そうか。さっきまで回っとったのにさ、そう。急に回らなくなっちゃった。最近佐々木さんの手で結ぶよ自分で。娘もそう結べないかんだろって話なんだけど、釣りしとってっていうかイカダ行っとる間に結べるようになっとるよって話なんだけど、さすがにあれだよね、下にこう糸出さないかんもんってさ、自分で結ばんと糸出んじゃん。いや針結びでもできるねあれ。そうなの。そっかそっか。バカ余分に取りゃいいだけだからことやさ。持ってかれた。魚がちょっと違うな。全然軽いけど。ギューンって持ってかれたけどね。詳細さんだな。歯ぎしりがすごいね君は。フグをさイカダの上に放置しとったんだわこの間。そこだ菅島行った時、隣のイカダの人がさ、やめたってと思うもんね。本当に彼岸フグをさ、大きな彼岸フグを3つも4つもほがっとるんだって。もうやめたりゃかわいそうと思ってさ。家に持って帰って食うのもその辺にほかっとるのも死ぬのは一緒やけどさと思って、かわいそうやろうと思って見てたけどね。フグだって好きにフグで生きとるわけじゃないってさ、関さんも。並べといたってさ、結局またほからんなあかんわけや。
あ、そうだ、別に、かわいそうだし、持って帰るなら持って帰るでいいんだよ全然。そんなさ無駄に殺すのはどうかと思うけど、じゃあな。まあだからそこまでは俺は言わんけどさ、その公共の見える場所でやるなって、人が見るところでさ、みんな気分悪いやん。まあそうだね。どっちにしてもさ、見えるところでやるなって話やな。まあそうだ。なんか本当にどんどん当たっとるな。いっぱいおるもん。ずーっとアジがいっぱいおって、そこはね何かおった。そう。糸に触れるっていうか、糸の周りに多分大きいのがおって、何か回遊しとったのかもしれない。お、やった。なんかわけわからんもんが来たぞ。なんかわけわからんもん来たぞこれ。なんかわけわからんよこれ。これなんかこれが来るんだって。これがこれがこういうのが来るんだって。で 1.7 なんかはさ絶対上がらんないこれ。これ止まらんでしょ。これねちょっときついな、この引きは。これえげつない引きだわ。そう。でもなんか引き自体はさ、ボラとかじゃないような引きなんだよな。引き自体はボラじゃないような引きなんだけどさ、でもチヌでもないこれは。こんな引かんでチヌは。うわーきつ島味ちゃうの？いやー、島味こんな引かんでしょさすがに。そこだしね、完全に。ボラだったら素手だなこりゃ。ボラ？いやわからん。ボラみたいな感じでは、あ、タイだ。マダイの大きいやつだ。よかった。大きくねえな。でもいいやん。まあそうこの間釣っとったら70センチぐらいのばっかり釣ってたりさ、大きくないって感じるけど大きいんだわねこれ。普通に考えたら普通に考えたらでかいんだよこれ。もう1丁目から穂先折れてる。穂先1丁目から穂先折でけえな。でもこれでけえな。大きい。ここで釣るにはでけえぞこれ。ちょっとやっぱこいつがおったんだな。その糸に擦れてる感覚がしたもんだよさ。さあ養殖には普段はでもう少し小さいやつが逃げ出してまあ3ヶ月4ヶ月だったんだろうなって感じ。これまあマダイの方がいいっていう人もおるけどね。もうマダイはいいわ。もう釣ってばっかおるでさ本当に。